れ印刷して期日までに学校に提出しないといけないやつだ。印刷しないと。エラーで印刷できないですって？でも大丈夫。プリンター購入時にカラリオスマイルプラスに加入していたから修理料金は0円。しかもマイエプソンから修理依頼をするだけだから簡単。加入期間中は何度でも修理可能。詳しくは概要欄を見てね。